街地では今なお銃撃戦が続いている模様です。憎しみの連鎖、いつ果てるともわからない戦闘に現地の人々は不安な日々を過ごしています。ベトナムって暑いね。当たり前だ。おるな。あっちより平気よ。お土産にどう？コピーだ。ベトナム戦争当時の米兵のジップは人気が高いが、本物はまずない。よくできてるがな。やっぱり来てくれたね、藤田さん。挨拶は抜きだ、ホーさん。俺に売りたい掘り出し物ってのを見せてもらおう。相変わらずビジネスライクですね。その代わりこれはと見れば高く買ってくれるけどね。これは手に取ってもいいかね。どうぞどうぞ。ライカ M3 65年型。なるほど。ライカはアンティークカメラの市場では一番人気だが、傷一つで1万円値が下がる。こう傷が多いと。ケイ川口。まさか川口京介。さしがいい。さすが藤田さん。その川口のものですよ。怪しいな。の出所は確かです。出所？どういう出所だね。それはそんなところだろう。入ろう、サラ。藤田さん、これは3ヶ月前、昔の軍隊時代の知り合いがダラット市近くのビンタン村で手に入れたものです。その男が川口本人に会って直接譲ってもらったらしいですよ。それを骨董屋の私に持ち込んで。ちょっと待て、本人に譲ってもらっただと？うん。川口京介は生きているのか？どこだ？だからさ、カニ好きなのはわかるけど、うん、サラ、そのカニいらんのか？いけるんだぞ。ドロガニと言うんだ。川口って誰？戦場カメラマンさ。30年以上前のな。ベトナム戦争は世界中のマスコミにオープンにされた初めての戦争だった。そりゃたくさんの報道カメラマンがベトナムに集まったらしい。一発当てたければベトナムに行け。その中でも川口の写真はどれも素晴らしいものだった。彼はピューリッツァー賞まで取ったんだが。すごい。触るな、うん。しかし1975年、サイゴン陥落の直前、川口はぶっつりと消息を絶ったんだ。以来30年、戦闘に巻き込まれてとっくに死んだものと思われてきた。それが今なお生きているとしたら、大スクープさ。いや、何も俺はジャーナリストじゃないがね。じゃあその人を探しに行くの？ああ、まずは本人からカメラのお墨付きをもらう。カメラ以外にもとんでもないお宝が眠っている可能性もあるしな。お宝？ホーさんはあんまり気乗りしないみたいだったよ。ホーは昔南ベトナムの兵士だったんだ。ダラット市近くに駐屯していたらしい。戦争中だからいろいろあっただろうよ。しかし今は奴だって稼がなきゃならんのだ。俺もガイドがいる。ほら、あっち行ってなさい。いらっしゃいませ。
向こうの山を歩いて越えるとビンタン村です。あの山には山ヒルの巣がありましてね。山ヒル？ジャングルで野営してると山ヒルが寝てる兵士の耳に入り込んできたものですよ。ヒルは耳の奥の方まで入り込むらしい。その苦痛は死にも勝る。ほら、タトゥーですこれ。そのネタは聞き飽きたぞ。あとちょっとね、頑張るね。藤田がもう一歩も歩けないって。しょうがないね。こんにちは、グエンさん。チャオアイン。はじめまして、私藤田と言います。東京で美術商というか骨董屋というか、そういう仕事をしております。早速ですが、これあなたのライカですよね、川口さん。いい天気だね。人違いじゃ。そんなことないはず。ビンタン村のグエンと名乗る男、左足は義足。私の聞いた話ではそれが川口に違いないよ。いやいや、よく手入れされてますな。使わないカメラほど故障しやすいというのに。フィルムを現像してあなたのご家族、知人に確認してもらいますよ。この顔が川口京介本人であるかどうか。なんでしたら直接来ていただくという手も。失礼しました。やめてくれ。それだけは勘弁してくれ。私はもう死んだ人間なんだ。今さら彼らを巻き込まないでくれ。あなたどうしたの？お客様ですか？妻です。こいつとはいつも一緒でした。リングル6、目標捕捉、爆撃要請、場所は夜9時。同じ国の人間同士なのに。よう、日本人、持ってな。いい、俺にはこれがある。ああ、怖くないのか？シャッターを切る、その一瞬に恐怖心はかけらもないね。チャンスは一度きりだ。そのために来た。俺たちの誰かが死ぬ瞬間を待っているのさ。ピューリッツァーも取るわけだ。あんた死ぬぞ。誰でもいつか死ぬさ。
ちらイーグル、進路810、迎撃態勢を取れ。あちらイーグル、了解。ブラボー3光線中、気をつけろ、囲まれたら終わりだ。地雷の目印か。え、ライフとマムだ。あともう一人。もう一人？ライフのお腹には子供が。ああ、おめでとう。至急砲撃頼む。イーグル、イーグル、くそ。戦場に必要なのはカメラか水か。君の写真送るよ。田舎は？コロラド。ロッキー山脈のふもとだ。じゃあ雪も多いだろう。俺の田舎も雪が深いんだ。ここ数年見てないけど。もしかしたら、俺はもう一生。いつか壮大なロッキー山脈をバックに撮ってやるよ。雪山の写真じゃ戦場カメラマンの腕が泣くぜ。調べてある。隠すやつら見ながらしな。やめろ、撃つな。やめろ、ゲリラはいない。お前らもやつらの仲間だな。やめろ。逃がすか。私は左足を失い、三日三晩視線をさまよいました。その時看病してくれたのが今の妻です。私は戦争に疲れていることに
神経が擦り切れて、戦場の悲惨さや残酷にはもはや耐えられないことに気づきました。そして戦争は終わった。しかし私は、この平和な村で暮らしていきたいと思ったんです。以来、そのライカも一度も使っていません。私にはもう無用のものです。あの時、写真家の川口京介は死んだのです。そうですかね。あれから30年も経つというのに手入れは完璧でしたよ。ところで川口さん、当時の未発表フィルムはどうしたんです？今からでも発表なさる気はありませんか？私が高く買いますよ。いや、そういうものはありませんな。あなたの今の生活は乱しません。あくまで川口京介の遺品として扱いますよ。お引き取りください。なるほど。かつてのゲリラの地下通路が隠し場所とはね。フィルムは現像して保存してあったんですか。藤田さん。結局、ご自分の名前や国籍は捨てられても、フィルムだけは捨てられなかったんですな。しかし、ご自分を責めることはありませんよ。写真家ならいつかどんな形でも、自分の作品は世に出したいものです。こんなものを今発表して何になる？報道写真としての価値はもはやゼロだ。もはや戦争は終わってしまったんだ。果たしてそうですかな。戦争は終わってなんかいない。藤田、うわ、誰だ。俺の父親は戦争中、南ベトナム軍に殺された。ゲリラでもないのにゲリラ狩りにやってな。忘れるわけがない、あの山ヒルのタトゥーを。あー、待って、仕方がなかったんだ。あの時代のことはもう、ひょっとすると川口さんは写真の真実とやらで戦争をなくそうと思っていませんか。え、それはとんでもない間違いですぜ。写真の1枚や2枚で戦争はなくならない。ベトナム戦争の後、どれだけ数多くの戦争が起きたか。私ごときに言われたくはないでしょうな。確かに私は戦争を知らない。しかし、あなたはその真実を知っている。このカメラを通して。葬るつもりですか？記憶も、記録も。葬る？写真は人間の愚かな営みを映し続ける記録。人類の文化遺産だ。まして、川口京介の作品ともなれば、個人の手を離れ、人類の芸術や歴史になりうるんです。世界中の人が見たがるでしょうな。ソロ！いやー、許してくれ！やめろ、サラ！どうしたんだ？フィルムを返すんだ！いやー！サラ！私戦争嫌い！私の家族殺した戦争嫌い！でも、戦争を出しにしてビジネスする藤田、もっと嫌い！悪かった、俺が悪かった。サラ、
一度また交差点上起きた瞬間から感じてたなんだか良くないタイミング、小さくしたうちでまた歩き出す、oh, 私の中で渦巻いてる矛盾なんかはもう慣れたし、不当な扱いに牙をむくなんてことも疲れたけど、真夜中の角度を沿いで弱った頭をうなだれる、固く握っていた左手ゆっくりとほどいてゆく、彼がくれたあの言葉は軽い嫉妬を伴って、それでも私のこの胸と小さくは渋みをする、まで迎えに来て、そう藤田に告げたサラ。しかし彼女を乗せた飛行機はインド洋上空その消息を絶つ。現実を受け入れられない藤田は絶望の淵にあろうとも祈りの歌を口ずさむ。迫る死を前に決して希望を捨てなかったオフィリアのように。次回ギャラリーフェイク、生きているオフィリア、ご期待ください。